のまま抱いていて。セリ、光の祭りに生まれ、そういえばこうなることぐらい。ただ闇の勢力を滅ぼすまではかの者の傷を癒したまえ。どうですか、お師様。私は心のどこかかの者に力を。かの者の傷を癒したまえ。
守りたまえ。やるじゃねえか。風のごとき軽さを。
エグベルト。お任せください。お日様は。任せましたよ。さよなら、ジェシカ。そして死ね。光の末裔の最後。真の武人とは、倒した者たちの、明日は我が身。ああ、締めっぽ。でも、オイラはショックだな。考えておこう。大変です、レオン様。レアードの使い。至急、帝都へお戻りください。なんだって？兵が出払ったところへ不意打ちを受けたため、陛下は、王である前にしかし、敵にも強力なよくわかった。お前の馬は疲れが激しいようだな。あとは俺たちに任せて、俺が頑張らなくちゃな。みんな行くぞ！一刻も。光の軍勢を再起不能に追い込んだエルヴィンたち。これで残る敵はボーゼル率いる闇の軍勢だけであった。